ゴルゴさん、おはようございます。おはようございます。おはようございます。ここも回ってるんですか？いやいやいや、もう朝から頑張っていきましょう。寒いですね、今日。いや、寒いですね。え、なんでもう回ってるんですか？いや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 、この冬一番の寒さらしいですけど。あ、そうですか、はい、いや、相当寒いです。収録頑張っていきましょう。はい、頑張りましょう。皆さんも5回収録やってきましたけど、はい、いろいろ挑戦してきましたけど、どうですか？どうっていうのは、いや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 、もう単純に感想ですよ。なんで構えてるんですか？いや、なんかさせる気でしょ。ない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 。企画自身はどうですか？楽しんでもらってます？もうね、さ、あの、ちょっときつい時あります。初のハモリ番組、はい、決定しました。うわ、いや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 、だいぶふざけんの。2、おいおいおい、2クマタイムでございます。風刺かつん適当に打つな。そう、真剣勝負は風刺かつってこげになったんですよ。本当に1回叩かせて。ただでも全部の回パチスロの展開がちょっときついっていうのはあります。そこがパチスロの展開良ければ、やっぱ打ってる方やってる方って勝手に気持ちよくなるじゃないですか。だから気分は乗りやすいんだろうなっていう。ただこの番組に関して言えば、そこがまだちょっとお見せできてない部分かなっていう。まあでも確かに僕自身も仮に全部設定位置打ってたとしても1回ぐらい勝ってもいいんじゃないかなっていうのは。いや、ちょっともうぼちぼち勝ちないと。まあ、そうっすね。これパチスロ番組なんで、ゴロゲンさん勝ってるとこやっぱ取りたいな。そうっすよね、うん、これだって勝ちたい。勝ちたいですよ。やっぱり勝ちにこだわっていきたい。はい、勝ちにこだわっていきましょう。着きますよ。え、なんか駐車だ。ういっす。モノゲンのパチスロ華麗なる野望。で、ここはどこですか？清流寺不動院。僕が聞いたらそういうことじゃない。ちょっと違う。何するんですか、ここで。ドン、困った時は神頼み、モロゲン験担ぎ。別にうまくねえし。ゲンゲン、うまくねえ。モロゲン験担ぎ。いや、2回言わなくていい、うざい。もう今日はこのお寺でもう身を清めてもらって、はい、今回は勝ちに行きます。勝つ気ないでしょ。勝ちに行きます。だってね、今もう9時半40分ですよ。ここでやって、だってホールに行くのはどうせ昼とかでしょ。また勝つ気ないでしょ、あなたが一番。今日あなたが滝に出る場所は、滝に打たれる。聞いてなかった。やった、滝を。無理でしょ、もうこの格好で寒いですよ、すでに。足の感覚がもうないです。これもう赤い、もうなんか変な色になってるもん。赤っていうかなんか紫っぽい。水の中に入りましたら、まず不動明に対して二礼、二拍手、一礼をする。はい。金剛が
唱といってですね、はい、不動明に対する合唱の仕方がございます、はい、手のひらをくっつけたまま左の指全体を一本前にこうずらします。前にこうこうですか。左このスタイルが混合合唱といいまして、はい、不動明に対してお祈りする時の合唱の仕方、はい、滝に打たれる前に大きく息を吸い込みまして、そして、烈白の気合を一回出してください。大きく息を吸い込んで、えいっていう気合ですね。えいっ、そうす。まず右肩を打たれます。そして左肩を打たれます。そしてターンして、ターン。頑張って、はい、耐えてください。神肘滝妖魔において諸罪現ずるどもはいたまえ、ひよいたまえ、守りたまえ、あきよいたまえ。そのままさっとさっと下ろせば消えますので。レバーオンみたいな。はい、着きました。着きました。はい。あら。パワーでございます。
これからの人生を切り開いていくべし。はい、お見事。ガチで上がってからのが寒いっす。いやでも多分許可出ると思います。今上がってるとこなんで。ああもう引けるでしょ。もう今引けるでしょ。間違いないでしょ。わざわざもう言わなくても。今引きすごいでしょ。今引けないわけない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 。先行ね、レバーオンで先行消しましたし。いやスタッフみんなほんと引けるって信じてますから。じゃあレバーはじゃあ左で叩くんで左で行きましょうかね。キッチ一番つまんない結果になった。もう一回やります。いきます。小吉やばいぞおい。やばいぞやばいぞおい。相当響いたぞ今。やべ、鉄泊の気合の結果じゃん大吉。おお来たいやー行きましたね。まあ、全体的な運勢としては何事も末の見込みがある。改め変えて良い運です。質欲、志っていうのは志ですね。質欲、おごり、高ぶることなく信心すれば龍の風や、龍っていうのは竜ですね、竜、ドラゴン、龍の風や雲を得て天に昇るように出世します。辛抱が第一です。いやーこれ素晴らしい。来たね、結果が素晴らしい。来た、3回やったけど。おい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 、使わない約束だろう。よし、行きましょう、はい、行きましょう、行きましょう。今日はもう本当に勝てる気しかしない。負けるビジョンが見えない。本当今日はもうお願いしますよ。いや、お願いされなくても大丈夫です。本当に多分今日引きでなんとかなる。もう寺の方でいろんなワードがちょいちょい出てきてるんで、うん、まあ大選びももうそんなに悩むことはないと。そ、ね、その寺の寺神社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 のそのワードというかそういうものにかけた機種を。まあ今日はそっちに寄っといた方が。もう何でもいいですよ、もう勝てるから今日は。何打ちます。じゃあそうですね、ま、でもやっぱ滝に打たれて。まあ、いわゆる特訓みたいなことをやったわけでしょ。で、これ覚えてます。これ混合合唱といってですね、はい、不動明に対する合唱の仕方がございます、はい。手のひらをくっつけたまま左の指全体を一本前にこうずらします。混合、混合合唱、はい、混合といえば番長、もうこれしかないです今日は。掛け声いいと思う。掛け声、声ガッと上げていけば勝てる気がする。隣に人いなかったらね。そこはちょっと、いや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 、隣のこと考えて、ね、結局おみくじもほら声出して引いてっからね。え、それ大吉でしたからね。うわー相当響いたぞ今。やばっ、じゃん大吉。まあまあそういった、まあ、おみくじとかもうまく使いながらというか、あれに書いてあることもうまくなぞらえながら、まあ、実践を今日やっていきたいと思います。はい、じゃあ行ってみよう。はい、頑張ります。今回実践にお邪魔したのはコンサートホール成増店さん。成増駅のすぐ近くという好立地にもかかわらず3つの店舗合わせてパチンコパチスロ1400台以上を誇る大型店。
このオンエアされる頃にはリニューアルされているとのことですので、新しくなったコンサートホールに皆さんぜひ遊びにいらしてください。さあ実践台に選んだのは、まあ、とりあえず角のこの台にしようかな。まあ本日まだ1回回されてないです。時刻は12時前ですね。で1回も回されてなくて、で前日の最終が270ゲームなんですよね。だこれが朝一、まあ、あの早い段階で前兆入ればもうリセット濃厚で、前日も幸いあまりいい台ではないので、まあまあこれが変更の挙動を見られたら、とりあえずある程度見えてくるまで勝負でいいんじゃないかな。本当に今日はもうガチでいきますよ。まあまず朝一特訓行くかどうか、そこが非常に重要ですね。だからこう変にチャンス目とか強チェリーとかを引いてリセットによる前兆か、そうじゃないのかが分からなくなるよりは何も引かない方がいい。だまあ前日が270ヤメだから、まあ、今がモード A だと仮定すると130ちょいぐらいで夕方行ったらもうその時点でアウト。ただいま53ゲームです。1000円で53も回った。54、さあ60ゲームちょっとでもう前兆入んないとまずいんだけどな。ジョーダンベル、ただジョーダンベルがいくら来ても据え置きの方向だったらちょっと続けれないぞ今日は。あららら、朝一の前兆はなし。だ今はちょっと4役のゾーンになるんで、まあまあここ抜けてやめようかな。いやー、なかなか思い通りいかんなー。ほら、据え置きです。もうないですね、4役のゾーンでの当たりはないです。ということで、2代目の台を探します。妥協はしない。まあ、まだ回されてない台で、しかも前日がもう弱いというか前日回数がついてない台にします。でしかも前日の最終ゲームから、リセットされた場合に今日の降格とリンクしない台、被らない台、これにしようかな。前日が255ゲームやめで、回数は前日2回と、まあまあ高設定ではないでしょう、おそらく前日2台目これにして、これでリセットかかるかどうか。これでかかんなかったら番長はちょっともうきついかもしれない。はい、では2台目、まあ、先ほど同じようにまずはリセットかかるかどうかに注目して打っていきたいと思います。この台は前日の最終ゲーム数が255ゲームなんで、まあ、今日もし145ゲーム以降、まあ、150ゲームぐらいで夕方に行けばもうその時点でアウトとなります。いや、本当朝一60ゲーム以内に前兆入ってくるのが一番楽な展開なんだけど、いやー、これもリセットかかってないっぽいな。どうしたもんかな。さっきの台もジョーダンベルよかったんだよな150ゲームぐらいしか回してないのに。
ただ、まあ、この台も朝石のリセットはなし。あ、とりあえずここまで回したらその据え置きであっても一応400のゾーンまで回した方が、まあ、期待値は高いというか若干でも回収できる可能性は高いんで、とりあえずそこまでは回します。でもあれですね、なんかいつもと打ち方全然違う、冷静ね。そう今日冷静、客観的に見れてる、自分を。修行の回あってか。さあただいま累計で399、次は400ゲームです。400、広角いかないぞ。ありゃ、あらら、広角いかないこれ。あれこれで夕方いったらもうアウトだ。アウト。あ、今累計で前日からの累計で415ゲームです。まあ、400のゾーン真っ只中、まあまあここ回してもやめます。いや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 、これはちょっときついよ。あと1台番長行きましょう。朝時代あるんで、まあ、2日連続へこみ台にしようかな。この台は累計で150ゲームまで回して夕方に行くと、まあ、それでアウトというか据え置きの方向になるんですけど、もう3台目なんでね、そこまでもう打つよりは60ゲームちょっとでもう全長入んなかったらもうやめます。それで、本日のゲーム数68ゲーム回したところで移動します。これも全長入らず。うわ、岩尾だ。あら、熱っ。弁当箱で即発展、しかも岩尾。あらららら、これ弁当箱返しじゃない。ほら弁当箱返しです。で、52ゲームなんで全長はなかったんですけど、まあ、リセットはかかってないでしょうね。だからまあこれが弁当箱解除ならまあ青7出てくるんで、さあこれあとね、まあ、モードどうなるか見るためにも、まあ、ミサオでやるのが一番いいと思うんですけど、今日僕は滝に歌えてきましたからね。かざせてよ、かざせてよ。であればやっぱりここはトドロギですよ。ここはもうトドロギでいきます。いやー、何も引いてないぞ。まだ最初の30ゲームは何も引けず、ベルは引けてんだけどな。さあ弁当、90いけ、よし90いった。おー、
熱い熱い、頼むぞ頼むぞ、もっと滝に打たれろよ、あんだけ打たれてきたんだから。勝たせてよ、勝たせてよ。だーどっし、やりました師匠、やりました。まあさすがに90以上はあーないか。まあでもとりあえずこれでいただきます。では弁当ばっかりじゃの後なんで天国以降にも期待できます。何でもいいからチャンスよく引きたい、弱者でもいいから。おー来た、弱者乗れ、よし。384枚60ゲーム、もうあとは引き戻しにかけるしかありません。これは引き戻しの煽りですね。これで外れたらジエンド。いやーこれは厳しい。おー、これきついんだよな、意外と負けるんだよ、まだ安心はできない、十分熱いけど安心はできない。いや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 、危ないぞこれ。ほらね、あれ外れんだよな。いや引き戻しもなし、これはもう続ける理由はないな。はい、というわけで、前半戦ですね終了という形になりました。後半戦ですね、まだちょっと打つ台を決めてないという状況なんですが、僕今日割とガチですからねそんななんかボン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 なんか、例えば北斗のなんか適当な台打ったりとかしないですよ割とプライベートに近い感じで今日打ってますからね、本当にこっちはね、10枚買ってくる、10枚でも買ってくれりゃもう、ね、何も言わないはい、というわけで、後半戦僕はどういった立ち回りを見せるかぜひご期待ください。混合合唱。狙ってたよ、吉宗が空いたっぽいな。来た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 、よし